数字を入れて具体的な目標を立てる。これぐらい頑張ったらこのご褒美っていう風にして自分のモチベーションを高める。勉強を集中するときはこの香りを嗅ぐぞみたいな感じにやると。皆さんこんにちは、みよりんです。今日はですね、社会人の勉強モチベーションの保ち方についてお話ししたいと思います。以前ですね、社会人勉強法の第1弾としてタイムスケジュール術、時間の作り方みたいな動画を出したんですが、今回はこの第2弾としてモチベーションの維持のコツについてお話ししたいと思います。私自身のことで言うと、大学卒業してから最初は会社員として働いていて、今はフリーランスとしてお仕事をしているんですが、その両方どっちの時でも資格試験 FP の2級まで勉強したりとか、あといろんな仕事の勉強とかっていうのを重ねてきたので、こう仕事と勉強の両立みたいなところはモチベーションも時間の管理も結構いろいろ工夫してきたので、ちょっとその話をしたいなと思います。ということで、社会人のモチベーション維持のコツを7つお話ししたいと思います。どうしても社会人だと勉強している人が学生の頃と比べて周りに少ないので、ちょっとねやる気を保つっていうのがなかなか難しくなってくると思うんですが、こういう風にすると結構保ちやすくなりますよというのを7つお話しします。まず1つ目です。1つ目は目標を紙に書いて貼るということです。どうしてもやっぱり目標がないままなんとなく勉強したいなで勉強が続けられるほど社会人の生活って甘くないと思うんですよね。もちろん意志が強い方は大丈夫だと思うんですけど、私とかも全然ダメなので、で目標はなるべく具体的な方がいいと思っています。例えば3ヶ月後の TOEIC で700点を取るとか、2ヶ月でこのウェブマーケティングの講座の受講を完了するとか、まあ、数字を入れて具体的な目標を立てるといいと思います。でそれを目につくとこに貼っておく、まあ、スマホの待ち受け画面とかでもいいですし、実際に家の壁とかに貼っておくっていうのもおすすめです。そして2つ目は勉強するタイミングを決めるということです。どうしても仕事に忙殺されてしまうと、なんか今日も勉強時間取れなかったみたいな風になってしまうと思うので、もうこの時にやるっていうのを決めておくといいと思います。例えば電車の中では必ずこのテキストを開くとか、帰ってきてご飯を食べる前の5分間はこれをやるとかっていうのを決めておくといいと思います。タイムスケジュールのコツについては、ね、以前の動画でお話ししているので、こちらも参考にしていただけると嬉しいです。私はちょっと会社の近くのカフェに早めの時間に行ってモーニングを楽しみながら勉強するみたいなことを結構していました。そして3つ目は勉強時間を記録するということです。これ社会人じゃなくてもやってほしいことの一つではあるんですが、やったこととか自分の頑張りを可視化する、見える化するとモチベーションにつながりやすくなるんですよね。なのでわずかな時間でも、なんだこれわずかな時間でもいいので、タイマーとかで測ってその勉強時間を記録するっていうのがおすすめです。もう1個ストップウォッチとかタイマーとか用意しといて、勉強始めるときはピッて押して1回勉強終わったら止めてっていうのをやっていくと、1日の累計の勉強時間もわかると思うので、そういう風にちょっとねこう積み重ねていってもいいんじゃないかなって思います。そして4つ目は少額でもいいので課金するということです。これは社会人ならではだと思うんですが、学生と違って自分で稼いだお金で使えるお金というのがある程度は存在すると思うので、ほんのちょっとでもいいので課金するとやる気につながりやすくなります。もちろん理想は大きなお金をかけてもう口座買っちゃうとかが、こんだけ払ったんだからやんなきゃってなるとは思うんですけど、そうじゃなくてもちょっとした出費でもこの分回収しなきゃっていう気持ちになれるものだったら何でもいいと思います。例えばですけど、教材とか口座を取るみたいな時に、それに対して支払ったレシートとか領収書を壁に貼っておくとかすると、あ、お金払ったんだから頑張んなきゃっていう気持ちになるかなと思います。そして5つ目はご褒美を作るということです。これぐらい頑張ったらこのご褒美っていう風にして自分のモチベーションを高めるということですね。これも社会人じゃなくても使える方法ではあるんですが、社会人はよりねこうちょっとたまにリッチなものをご褒美にしたりとかもできると思うので、例えば今日勉強ちゃんと頑張ったらもうビール飲んでいいとかもちょっとわかんないですけど、自分なりのご褒美を決めるといいかなと思います。そして6つ目は勉強しやすい環境を作るということです。社会人の方だと勉強机というものを持っている方はあんまりいらっしゃらないと思うんですが、リモートワークでねご自分の仕事用の机を持っている方はいらっしゃるかと思います。で机がなくてもリビングとかダイニングのテーブルでも全然いいんですが、そこをちょっと集中できるような状態にしておくっていうのがおすすめです。ご家族がいて難しいとかでなければ、できれば机と椅子はこだわって自分の好きなものにするのがいいかなと思います。特に椅子ですね、椅子は長く座っているとどうしても体に負担がかかったりしてしまうので、なるべくいいものを、あまりにも安いものというよりかはちょっとちゃんとしたものを使うといいかなとは思います。って言っても私も別に1万円台ぐらいのやつなんですけど、あとは BGM とかアロマとかそういったもので環境を楽しくモチベーションの上がるものにするっていうのもおすすめです。私は勉強中はよくこういう Bluetooth スピーカーで好きな音楽を流したりとか、あとこういうアロマを使って勉強を集中するときはこの香りを嗅ぐぞみたいな感じにやるとか、
もおすすめです。アロマキャンドルとか炊くのもおしゃれでいいですよね。私はちょっと火が怖いのでできないんですけど、そういうおしゃれな感じで自分を高めていくっていうのもいいと思います。ちなみに私は結構家で勉強とか仕事をモチベーション上げたいなって時はソファーに座って、で、YouTube をテレビで見れるように、Fire Stick TV でしたっけ？あれを挿して YouTube をテレビで見れるようにしてるので、そこで、なんかおしゃれな音楽とか、あとトムとジェリーとか、そういうなんか見ても全然集中に影響しないようなものを流しながら、ハイボールを飲みながら勉強するみたいなことが結構よくやってます。あとお風呂の時間リラックスしながら勉強するっていうのもおすすめですね。好きな入浴剤とかを入れて、で、お風呂の上に蓋とかをして、その蓋の上でテキストを読むとかっていうのもおすすめです。そして最後、7つ目は勉強仲間を作るということです。もうやっぱ社会人になると本当に学生の時以上に周りに勉強してる人がいなくって、どうしてもそこでモチベーションがなくなっちゃったりとか自然消滅しちゃったりってことがあると思うので、今だと SNS を活用して同じような勉強してる人とか同じぐらい勉強頑張ってる人とつながることができるので、そういうものを使ってみるのがいいかなと思います。インスタとかツイッターで勉強用アカウントみたいなものを作ってもいいですし、あといろんなアプリでもなんかモクリって言ってみんなで作業通話しながらできるアプリがあったりとか、あとミンチャレといってみんなでチャレンジするアプリがあったりとかするので、そういうものを使ってもいいのかなと思います。ぜひいろいろ調べてみてください。ということで、簡単ではありましたが、社会人の勉強モチベーションの維持のコツをお話ししてきました。私自身もちょっとまた勉強したいなっていうものが最近出てきたので、ちょっと頑張らなきゃなと思っていて、ぜひちょっと皆さんと一緒に頑張りたいと思うので、これからもよろしくお願いします。もし今こんなの勉強してるよっていうのがあったらね、ぜひコメント欄とかで教えていただけたら嬉しいです。で、また次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。